久しぶりですね、ショールーム。いや、本当久しぶりです。お元気ですか、皆さん。さっきメール送って、今日はちょっと遅れていないのですが、てかしばらく遅れていないのですが、今月はね、また遅れるように。こんばんは。明日からお休みなんですかね。福岡はドンタクが明日明後日開催なので、結構街が盛り上がりそうな感じしますけどね、楽しみですね。お祭りな感じがしますよね。こんばんは。そう、髪の毛をねストレート当てたんですよ。最近さ、今日は晴れてたんだけど、最近雨模様だったじゃないですか。なので、ストレートパーマって言うんですか、まあ、パーマじゃないんだけど、なんかストレート当てました。なのでめっちゃ髪がサラサラです。そう、なんか私もともとめっちゃ癖っ気なんですけど、でも髪染めてないんですよ。そのなんだろうな、こうストレートを当てたから、それで髪の色が抜けてるだけで、髪色は何もしてないだけで。ちょっと伝わるかな。そう、なんか髪明るくなったら髪染めたって言われるんですけど、髪染めた時はだいたい暗くなってる時が髪染めた時です。そう、なんか髪が一番明るくなってる時は、髪を染めた日から一番日が経ってるっていう意味ですか。伝わりますか。そうなんですよ。なんかちょっと髪が、なんだろうな、髪の色が抜けてきて、ちょっといつもより茶色くなったら髪染めたって言われるんですけど、それは逆にもうすぐ美容室に行くよっていう合図です、私の中で。伝わります。はい。でもやっぱちょっと、なんだろうな、こうさ、やっぱり髪のダメージとかでさ、明るくなったりとかもするから、やっぱ公演とか続くとさ、髪のアイロンめっちゃこうやって通すからさ、やっぱ茶色くなるんですよ。それで明るくなってくるとまた行くみたいな。そうそうそう、全然全然間違いとかじゃないので。そうなの。あ、そう、暗いのが落ちたら、そう、暗いのが落ちたら、ね、なんて言うんだろうな、なんかね、ちゃんと私もわかんないの全然いつもね、いろんな美容師さんにね、なんかちょっと、いつも分かってないのバレるんですけど、私もよく分かんないんですけど、はい、なんか、あ、そういうことみたいですそうそう、詳しくなりたいです、そういうのにもね。ちゃんと、ちょっと全然分かんないんですよね分からんのかーい。いや、そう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 、そうなのよ。そう、何なんですかね。あとなんかお風呂上がりとかに髪明るく見えたりとか、その照明の当たり具合、なんか今のさ、この今の感じのこの、なんかだってこことさ、ここがさ、髪色違うじゃないですか。その、わかります、光の加減っていうんですか。今この時とさ、ここだとなんか色違いませんホワイトバランス、わかんないけど、そう、それで公園だと、もっと照明、いろんな照明を当ててもらうから、なんだろうな、なんか赤い照明とか緑の照明とかあると、なんだろうな、髪色違く見えるんですけど。そうなのでも実際におしゃべり会だったら、え、暗くない？みたいなこともあるんですよね。そうそうそう。あ、そう、なんか気づいたら時間になる前に言いたいと思うんですけど、今夜夜中の1時深夜ですね、1時から1時半まで、4月から始まった HKT48 の新番組ラジオの「ふかしてんじゃねえよ」っていう番組があるんですけど、はい、そちら今夜初登場させてもらって、今月は花ちゃんとマリアちゃんとゆかちゃんと私の4人でお送りするので、ぜひ頑張って起きててくださいでもちょっと明日朝早いなとか、ちょっと今日頑張って疲れたなって方は、ラジコというアプリでですね、タイムフリー機能といって、その時間聞けない方も、その翌日とか、その1週間以内だったらタイムフリーでお聞きいただけるので、よかったら、今ちょうどね、月始めですので、入るなら今じゃないですかね。はい、福岡以外だから聞けないよって方もいると思うんですけど、そういう方はエリアフリーっていうものもありまして、はい、タイムフリーとエリアフリーダブルで、はい、そうなんですよ。ちょっと有料になってしまうんですけれども、入るなら今がチャンスっていうことで、はい、ぜひ
今月は毎週木曜日の深夜ラジオに出させていただくので、ぜひ聞いてください。あ、パーソナリティメンバーだから、そう、なんかね、すごい収録の時になんか4人でラジオは、なんだろうな、桃女の時はそう、健坊さんとか阿部ちゃん先生とかとご一緒だったから、なんかまたちょっと違うじゃないですか。なんですけど、今回メンバー4人は今までそんなに私は経験がないので、どうなるんだろうと思ってたんですけど、なんかその収録も時間ぴったり、押すこともなくしっかり終わったそうで、そうなんですよ、すごい、FM 福岡の、以前お世話になってた方々とかもお会いできたんですけど、すごい褒めてくださいました。そんな、なんだろう、私はラジオがちょっと、この間ゆかちゃんと2人でラビニスのラジオに出させてもらったのもあるんですけど、ちょっと久しぶりの感じだったから、なんかちょっとそわそわしてたんですけど、なんかすごい笑ってくださって、めっちゃ自由にやったんだけど、なんかそれでも結構、なんだろうな、多分気づかないうちに、多分自分の中、自分たちっていうか、自分っていうよりかメンバーみんな、なんとなくみんなそのいろいろラジオとかみんな言ってるから、まあ、なんとなくもうなんか時間配分が分かるというか、そう、お互いみんな察し合って、めちゃめちゃフリーで、なんか正直やっぱ同期とかだとさ、その私たち同期同士なんですけど、やっぱ同期同士だとちょっと気を許しすぎて、逆になんか長く話しちゃったりとか、なんだろうな、話がまとまらなくなって普段の楽屋トークみたいになっちゃうかなと思ってたんですけど、結構なんかいい感じにのびのびしつつ、でもなんかきっちりできたんじゃないかなって思いますし、それなんかすごいずっとなんかうなずいて、そのスタッフさんたちが、そう、もうさすがですとか言ってすごい上げてくださって、そんなことないのに、でそれで私たちもウキウキしながら収録してたので、ぜひ皆さん聞いてみてください、よろしくお願いします。はい、あ、そう、それと告知されたんですけど、昨日告知されたのかな、全国おしゃべり会というものがありまして、告知見ましたか。6月23日日曜日は東京で、7月28日日曜日は福岡のマリンメッセでハイタッチ会がなんと開催されます。イエーイ、皆さん握手券っていうんですか、全国握手券参加のシングル探し出しました。あ、今日は探してた。やっぱりそうだよね、なんかもうみんな白図してる、ちゃんと大丈夫そう。なんかちょうど良かったです、なんかゴールデンウィークでお仕事の方もいらっしゃると思うんですけど、お時間があると思うので、この機会に皆さんぜひお家のお宝発掘してください。そうなんですよ、以前発売されたシングルで少しってか、だいぶ、いや超だいぶ時間経ってるんですけど、5年前のシングルが対象になっておりまして、1と3-2ですね、そちらのそのやっぱりさ、多分あれだよね、コロナ禍前のシングルだったから、なかなか全国握手会が開催できずにいて、そう、遡ること5年前、5年前。いや本当に5年前とかさ、今のさメンバーで入ってない子もいるし、もちろん、そうだしね、私まだ何歳だったんだろうって感じ、ちょっと考えたくないんですけど、ちょっと何歳だったのかなって思うぐらい、5年って結構重いなって、私にとって5年前はまだ20代なんですけど、だってね、今のね、年少組で頑張ってるメンバーたちなんてね、もう年齢一桁ですもんね、本当に。なので5年ってそれだけの長さがあったっていうのは、自分からしたら結構すぐ前に感じるんですけど、5年前がなんですけど、なんかよく考えると5年って結構な月日だなってちょっと思って、はい、そうなんですよ、日程的に来られない方もいらっしゃると思うんですけど、はい。そうなんですよ、はい、ぜひこの機会にちょっと最近 HKT なかなか行けてないなって方も、ちょっとそのこの機会にぜひ、はい、とかなんかちょっと当時一緒に
応援 HKT のコンサートよく一緒に行ってたなって方とかに、やっぱさゴールデンウィークだからさみんな時間に余裕があるじゃないですか。なのでちょっと久々になんか友達とかいたら、そういえばさみたいな、サンヒクミとか一種のあのシングルのあの通常版っていうんですかあれ持ってるよねみたいな感じであの誘って来てください一緒に。ですし、あの発表になった時に皆さんご存知だと思うんですけど、あのあれですね、バケツをかぶれのなんかご購入してくださった方も対象って言ってたし、あとはなんかトレーディングカードも対象で、あとはステージイベントはそういう権利がない方々でもご覧いただけるっていうことなので、ぜひあのね、それってなかなかなくない？だってえ、だってさ券がないと入れなくない？普通どうなんだろう、え、どうなのあ、そうなんだ。そう、私はそう全国握手会は2回行ったことあります。 AKB さんの、 あの加入前に2回行きました。で SKE さん行こうとしたんですけど、いろいろあって行けなかったんですよ。 その時はもう悲しくて泣いちゃったそうなんですよ、2回行ったことあります。でもその時は券がないと中にも入れなかったし、そうアリコちゃんと行ってるわけじゃないよ。あの時はリコちゃんとは全国各所から一緒に行ってはないです。ちょっとなんか紛らわしくなってるんですけど、そうそうなの。しかもなんか CD ショップ、福岡の CD ショップに CD がなかったの、なかなか。だから本当は行けなかったりしたんです。私はそうなんかあんまり CD ショップにも行けなかったので、13とかだったから行けなかったんですけど、そうクラスの子がなんかテニス部のなんか試合がなんか多分夏だったかな、多分私が初めて参加したシングルは、参加じゃない、自分が出席したシングルはエブリデイカチューシャなんですけど、その時は多分夏で、まあ夏だよねそりゃなんですけど、そう福岡のマリンメッセで、でそのエブリデイカチューシャの全国握手会福岡である時に CD ショップに行っても CD がなかったんですよ。そうでなんかそのね、なんかこうインターネットとかで CD を買ったこともなかったし、その天神とかの CD ショップ行ってもうなくて、 CD がそうどこに行ってもなくて、あもう行けないってなってたんですけど、あの私はあのあれです、あのそのテニス部の人がその多分テニスの試合が多分土日に入って行けなくなったってなって、そうでクラスで誰が行くってなった時にあの私が行けたので、そうお願いして、そう全国握手券だからさ、なんか個別とは違うじゃないですか。個別はお名前で予約制なんですけど、全国握手会はあの CD に入ってる券なので、そういうのないから、それでたまたま行けた握手会で、あのその時のあの行ったレーンが指原さんだったんですよ。私はそうなので中3の夏にサッシーさんに一回会ってて、本当に1枚しかなかったから1枚でもうはい行きましたし、その一緒に行った友達は他のレーンに行ったから一人で並んで行きました。そうなんですけど、本当は中3の5月に、そう5月1日だったんですよ、そう昨日なんですけど、 HKT の一期生が発足されるっていう告知がされたのが、私の記憶で合ってれば2011年の5月1日だったんですけど、そうその時はそうあの応募したいと思ったんですけど、ちょっとあのいろいろ応募できなくて私はそうでそれでなんか応募できなくて、でもあの多分全国学士会の時も多分受験生だったから結構受験真っ只中であんまり休みがほぼお休みなかったんですけど、多分塾に行く前とかかな、多分前学のあと塾とか行ってたりしたから、そうでその時はゆきりんさんが福岡の会場に来られてなかったんですよ確か。そうでそうなんですけど、なのであのあれ買いました、押しタオルみたいな、これさ正方形ぐらいのさ多分あるんですけど、正方形のあの
なんか左上かなんかにエブリデイカチューシャって書いてて、こういう角度で撮ってるあのさハンカチみたいな、そう、それをそうお小遣いの範囲で頑張って買って、で本当はあのエブリデイカチューシャだからカチューシャにちなんで、えタイトルにちなんでカチューシャもあの売ってたんですよ、メンバーと同じカチューシャが発売中みたいな、それが欲しかったんですけど私はお小遣いが足りなくて買えなかった思い出があります。そうせめてもの、あのそのタオルでした、それしか買えなかったそうそうそう懐かしいですね。そうなんです。でもしもそのまあそれもタイミングとかいろいろあるんですけど、もしもその1期生のオーディションをもし受けていて、もしも、まあ、多分落ちてたと思うんですけど、もしもなんか2時ぐらいまで進んでたりしたらその握手会に行くことがなかったと思うと、なんか加入前にそういうあのなんていうんですか、全国握手会とかこう行ってよかったなって今はすごく思います。当時はやっぱりなんかどっちが先だったの、なんかさ HKT の一期生さんが合格したみたいな、なんかニュースで見て、そのどっちかそれは覚えてるんですけど、そうで、それも夏だったから、そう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 、で初めての握手会はサッシーさんの例に行って、そうで2回目のその秋ぐらいにあった全国握手会はそれは CD を変えたんですよ。そうで2回目の全国握手会はゆきりんさんの連に並びました、私は。そうだから、そうなんですよ、だからタオルはね2枚持ってるんです。フライングゲットのタオルも持ってるし、フライングゲットの時はあのクリアファイルを買う余裕もあったのでクリアファイルとタオル買ってた懐かしいです。中学生だってさ、ちょうどさ、なんとなくだけどこの間生誕祭だった渋井ちゃんぐらいの年じゃないですかね。だからあ、その頃の自分ぐらいなんだと思って、その年齢なんかあんまピンとこないんですけど、15歳って言われて、で自分の15歳ってどんぐらいだろうと思ったら、あ、ゆきりんさんの握手会に初めて行ったぐらいの年かと思ってね。本当にそれからだって今私は14歳15歳、サシーさんに最初に会ったのが14歳の時なんですけど、多分なんですけど今27なのでね、そう先一昨日ご卒業されましたけどね、本当にずっとその期間もずっとね、あの活動されていたと思うと本当にすごいなって思いましたし、で私はなんかなんとなくだけど AKB さん途中から応援した感が自分の中ではすごいあったんですけど、なんかゆきりんさんが17年間っておっしゃられて、あれ自分なんかよく考えたら14年とか15年は AKB さんずっと見てたから、あ結構長い間なんだって思いました。それでなんかそんなに長く応援させてもらってた気がしなかったんですけど、なんか今思えばね、本当にご卒業おめでとうございます。この流れで言ってしまって申し訳ないんですけど、いやすごいです。でもその映画なんかあっという間に感じたのは、やっぱり自分がその12年グループに在籍してるからなんかあっという間に感じたのかなとは思いますね。なんかあっという間に感じました、この十何年もね本当に、あそうなの、子さんなんだ、私全然子さんじゃないと思ってたもんね。そうなんですよ、うん本当になんか卒業コンサートは見に行かせていただいてて、そう卒業公演もは配信とかで見たんですけど、そうとかのツイッターでさ、あのゆきりんさんの卒業公演に来られていた、あのあ AKB さんのあのあれです、公式の動画、あのなんか壁掛け外すみたいなやつとか、そういうスタッフさんたちのツイートとかも見てましたね。そうなんですよね。
でも私とねゆかちゃんももうすぐ12周年なので、6月23日その東京のビッグサイトでのハイタッチ会の日が12周年もう分かんなくなってくる。12周年の日、あの最初の12周年記念日ですね、最終審査合格日、あのメルちゃんがさ翌日に新聞に載ったじゃないですか、その日が多分その翌日だから、最終合格日は最終審査か、最終審査は6月23日なんですよ、我々2期生の。なのでちょうど今度のそのあのおしゃべり会じゃない、待って、ハイタッチ会の日なんですよ。そう、6月23日だった。そうなんですよね。なので嬉しいです。なんかその一応 その後にセレクションがあったから、正直最初ね34人受かったんですよ、私たち34人合格して。そうだから7期生と全く多分一緒なのかな、7期生もさ最後の合宿が34人みたいな、そう多分そうだったよね、多分だけど私めっちゃしっかり見れてないんですけど、あの34人ですよね。そう私たちは6月23日の段階では34人合格してて、でセレクションで21人になりました。そう私多分なんだろうな、多分最近は多分途中の期くらいから合宿がある合ってたみたいなんですけど、その密着させてもらってるのは6期生7期生だけなんですけど、あの他の期も合宿とかしてたみたいで、4期5期とかも、でも1期生は合宿はしたことなくてセレクションだったんですけど、結構日数が多くて普通にレッスンしてたんですよ。なんなら34人、あ34人受かったんだって私は最初思って、2期生の時にすごい、で新聞にもさなんか HKT2 期生34人合格みたいな、そのメルちゃん以外は名前出てなかったんですけど、そう34人合格しましたって出たから、私は結構な人数合格したし、それが全員だと思ってたら、なんか多分その後にセレクションがあって21人になりました。なので結構4列ぐらいあったんですよ最初。2期生って大体なんかみんなでさなんかこうやって記者会見みたいなしてる写真とか3列じゃないですか。でアイウェイオ順とかレッスンも3列だったんですけど、セレクション前その34人時代は4列であのセレクションしてたので、私本当一番後ろの一番端っこだったんですよ、そのアイウェイオ順だから。でずっとマリリの隣で、そうここだけはずっと変わらないんですよ、もう淵上山田は絶対に変わんなかったそうずっとマリリ、そうマリリそうなんですよ、マリリがずっと隣でなんかそう懐かしいです。それももう12年前だと思うとちょっとゾッとしますよねそう2012年ですからね。そうなの、マリタン隣だった、ずっと止まってました、すいません、ちょっと待ってね。固まったこうスクロールしてピッてしてしまいました、下に、すいませんコメントのとこスクロールしたら待って、できてるのかな、ちゃんとこれは失礼しましたマリンの話するから固まってた、なんでマリンのせいになるのちなみに今何時ですか、一瞬固まったよね、あ固まったですかね。キリンさんの情熱大陸の線になってた。あ一枚のハイタッチ会っていいですか。もちろんですよ。ぜひ、はい、ぜひぜひ。あ今30分も経ったんですか。早い。タッカマリリー懐かしい。カタマリリー。やばいやばいやばい。ありがとうございます、お時間丁寧にやっていただいて、わ久しぶりに会いに来てくださいぜひ、はい全然
でもなんかどういう感じになるか分かんないですよね。私たちもつぼっちやからやめてください。あ、そう、なんかその懐かしいコメント見た。待って、そう、初期の頃に AKB ショップさん、そうなの、私が初期の頃になんか多分あれだよね、天神に AKB48 ショップというものがあって、そこになんか一日店長みたいな感じで最初にメルミを2人で行って、あのピンクのチェック着てね、あのあれですよ、あのドンタク、あの HKT が初めて出演させてもらった1期生さんのドンタクとか、あの紅白の衣装ですね、紅白のピンクチェックの衣装で、私はマリリと第2弾で行ったのかな、多分マリリで、そう、一日店長したのが初めてのイベントだった、人生で多分当時の私、いやー、そう、どんなのだったんですかね。でもなんか本当に誰あの子って感じだったので、ずっと、はいでもやっぱその最近はコンサートでお披露目することが多いじゃないですか、後輩たちは。なんですけど私たちはなんかいきなり多分ある日の手をつなぎながら公演のアンコールで、遠くにいても、最後の曲の遠くにいても終わりで、なんかチャランチャランチャランみたいな感じで会いたかったら出て行って、なんか初めまして2期生ですみたいな挨拶したんですけど、あの当時はまだ DMM 配信もなかったので、正直どうやって広まったんだろうっていうのが不思議でしょうがない。だって今だったらさ、なんかいろいろ SNS あるじゃないですか、 Twitter、まあ、X とか、まあいろいろ SNS あるじゃないですか、書くなんですけど、当時はなんかだってさ HKT のアメーバブログとかしかなかったくない、あと Google プラス、そうだったから、そうだからどうやって広まったのか不思議でたまらないです、本当に。うん、だしそう、多分 Twitter もあったんだけど、そんななんかググダスだったし、まず DMM 配信、生配信がなかった時点でお披露目そうなんですけど、そう思った時に、あ、そういえばあの、はい、あの朝ですさんで翌日だったのかな、分かんないけど、多分その次の時にあの配信されましたね、はい、ありました。ツイッター、知ってる人少なかったですよね。そうなんですよ、あので、私はコメントを使っていただいて、しかもすごいトンチンカンなこと言っちゃって、そのなんか本当はちゃんと考えてたのに、なんかあの私はみたいな、あの福岡の朝の顔になって、なんか私という存在を皆さんになんかなんとかなんとかでが、すごいちょっとなんかそう、でその時にニュースで流していただいたのがアソレスさんだったはずありがたいことですよね。そう、それで、そう、あの今のそのなんだろうな、7期生とか6期生もなんですけど、オーディションの途中段階からテレビで、あ、固まる、あ、すいません、ちょっと黙れって言わないでください、笑って失礼しましたそう、あの話が戻るんですけど、オーディションの途中の段階から密着されてるからあれなんですけど、多分その名前とかも多分こう、ね、ちょっとは出ちゃうじゃないですか。でも本当にさ、まだ受かるかどうかわからない段階から密着されてるわけじゃないですか。ですけど、私たちはもう本当に最終合格でセレクションして、本当にお披露目でバンだったから、それまでなんだろう、学校の友達とかにも言えなかったんですよ、その途中だったし、お披露目までは、はい、言えなかったので、そうなので、私はなんか部活とかチア、あの体育祭のチアとかもする予定だったりしたので、そうなので、そう本当は2学期に体育祭があって、1学期のうちにチアリーダーに立候補してたんですけど、そうだけど HKT に受かってちょっとチアできないってなったので、はい、あの
こうチア部のその3年生の初めて3年生の教室行って、すいませんみたいな、あのちょっとチアできなくなっちゃってみたいな言ったら、めっちゃ怖かったんですよ最初。その時だってさ、でも本当の理由言えないわけじゃないですか。自分 HKT になることも言えないし、言えなかったけど、正直だってさ、そのチアやることになってて、なんでって思うじゃないですか絶対。だって一応さ、なんか立候補で多分なんかちゃんとなんかなんて言うんだろうな、人数が決められてたし、普通に辞退するなんてありえないことなんですよ普通に考えて。そう、多分他にやりたい子もいたからなんですけど、本当にどうしてもだったから、あのすいませんみたいな、なんかそのできなくなっちゃってみたいな、そのチアもあの辞退しますみたいな言った時に、そのなんだろうな、その方がすっごい優しくて、その高3の先輩がなんか深く何も聞かずに、なんか分かったって言って、じゃあその分頑張るねみたいな感じのことを言ってくださって、もうなんていい人なんだって今思い出してもすごく思うし、私はもともと軽音楽部に入ってたので、高校の時に、なのでなんか組んでたバンドのメンバーにも部活を辞めることを言わないといけなかったんですよ。そうなんですよ。で本当は3人で組んでたんですけど、そうで私はあのエレキ担当で、エレキベースドラムの3人で終わりじゃないですか、それって。私のエレキが抜けたらそのバンド2人になっちゃうと、バンドとしてそうだったんですけど、あの本当にたまたまなんか最初はクラスのなんかめっちゃ仲いい子たち3人で、なんだろうな、あのじゃあなんか3人なんかバンド組んでからじゃないと入部できないみたいな感じだったから、3人でじゃあ組もうってなった時に、でも私は高校に入った時から2期生のオーディションがあったら受けるって決めてたから、もしもなんか何月か分かんないけど、なんかもしもあのその HKT に入ったら、だって一緒に入部届出したのにさ2人にしちゃったらめっちゃ迷惑かかるし、でも私は HKT に入りたかったから、でも HKT に受からない人生もあるわけじゃないですか正直言って。ってなった時にどうしたらいいんだろうって思いつつも、でもどっちもやりたかったから、そのそうだから、えどうしようと思って3人で入部届出そうとした、その締め切りギリギリの時に、多分他のなんかバンド他の私と違うバンドの組んでた子たち、ガールズバンドのがなんか他の部活に入るみたいな、その組んでたバンなんか大人数のバンドの子たちがなんかやっぱり軽音楽部じゃなくてなんかなんとか部に入るみたいななって、空中分解したバンドがあったんですよ多分固まり、すいません固まって。そう、空中分解した時に一人だけ部活に入り、その軽音楽部入りたいけどでも一人じゃ入れないってなった時に、えじゃあうちのバンドに入るって声かけて、私たち3人でで一人加わって、だから私とエレキ2人になったんですよ。だからギター2人ドラムベースの4人で入部届出したんですよ最終的に、締め切りギリギリに入部届の。そうで結果的に私が抜けることになったから3人で成立したっていう、ちょっとここまでがちょっと長かったんですけど、そうなの。だから本当はね4人でバンド組んでたんですよ。そうだからちょっとその4人で組んだことによって5月に多分入部したのかな、5月に入部したんですけど、4人で組んだことによって、あもしこれで HKT のオーディション受かっても大丈夫だってちょっと思えた部分はありましたね。多分3人の馬だったらちょっと HKT に入るの分かんなかったけど、どうなってたか分かんないじゃないですか今考えたら。本当になんかいろんなタイミングってすごいなってなんか後から思ってるだけかもしれないけど、本当に思うことがたくさんある、本当にめちゃめちゃいっぱいあります本当。そうすごいなんかそうなんですよね。うん
そう、もうちょっとね、なんか何年かその部活やりたかったし、その時ギター始め、なんかもともとアコースティックギターはやったことあったんですけど、そうなんですけど、エレキギターを買ってもらったのが本当に12年前の今頃なので、そうなので、そう考えると、そうね、本当に 本当に。でも6周年とかでさ、なことかさ、みくりんとか、りこちゃん、あおいちゃんとかとさ、一緒に、一緒にやってて、そのギターまだ持ってますよ 持ってます。そうで、なんかいつかストーリーで書いたと思うんですけど、なんかエレキギターも練習したいみたいな書いたんですけど、なんか最近は時間がないっていうのは言い訳だと分かってるんですけど、時間がなくて、最近は本当に時間がなくて、なんか多分ありがたいことに覚えることが結構あって、そうで、復帰してからこう覚えることがたくさんあって、そうなんですよ、まだ完全に余裕がないので、そう 時間がないは言い訳って言いますけどね、でもそれでも、もうちょっと、まあ活動再開させてもらって半年経ったので、ある程度余裕はできたはずなんですけど、あれですね、今度の5月9日のコンサートを1回春コン終えたら、ちょっと一旦ちょっと気が楽になりそう そうなんですよ、気が楽になりそう。時間は自分で作るもの、いや、そうなんですけど、やっぱり、なんだろうな、やっぱり SNS が、というものがあるので 我々 SNS があるので、そうなんですよね、やっぱり趣味の時間もちゃんと確保しなきゃいけないんでしょうけど、もう自分が何人か欲しいです、本当に。やっぱさ、あ、これしなきゃ、あれしなきゃっていっぱいあるんですよね。そうやってお知らせできることがたくさんあるということは、すごく嬉しいことですはありますよね。でもやっぱり、そう、なんかさ、覚えたりとかすることもあるし、なんだろうな、なんかやっぱりこう立ち位置とかダンスとかそういうの覚えるっていうこと自体が久しぶりだったりしたから、こういつもよりもめちゃめちゃ時間かかるというか、まあこれはゆきりんさんの卒業コンサートで言ってたのは、なんかだんだん覚えれなくなるみたいな言ってたんですけど そうなんですよ。そう、なんか私は、なんだろう、昔のダンスも結構覚えてて、でもそれが逆に自分にとっていい時もあれば悪い時もあるというか、昔のことを忘れられないので、そうなので、なんだろうな、こういうさ、振りあるじゃないですか、こういう振りはさ、どの曲にも結構あるのよ。その今は摩天楼の 2A はこうやってこれから始まるんですけど、これ桔梗でもさ、こういうのあったじゃん。そう、そう、このふなんかね、いろんな曲がもう混ざってきちゃって、最近はそう振り付けの整理整頓ができてないです、脳内で。そうだって、いびつな真珠でさ、最後さ「じゃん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 」じゃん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 でさ、これでさ、最後ポップスターに行く線があるじゃないですか、こうやってみんなでクロスし、こうやってしながらクロスしながらこうやって移動してるとかあるじゃないですか、最後。そう、アウトロで、そこもなんか正直言ってパジャマドライブ公演のご機嫌斜めなマーメイドと同じになるんですよ、頭の中で。そう、ちゃんちゃちゃちゃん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 とさ、全く同じなんです、このクロスしてこうやっていくっていうのが、かたまた時々ね、頭の中でそのメロディーが流れ出して混乱する時ある そう、疲れてるんかな、頭 そうなの、わかります、なんか理解してくれます、なんか、あ、待って、そのデジャブじゃないけど、ちゃんちゃちゃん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 でこれもいくし、摩天楼、あ、違う違う、いびつな真珠のこうやっていくところも待ってみたいな、これは今はいびつな真珠です、いびつな真珠、いびつな真珠と思いながらやってる
そうなの。なのでなんかそういうのがなんかいまだにこうなんですかね、そうそうなんですよ。なんか言い訳みたいに聞こえるかもしれないんですけど、本当になんかやっぱ同じ時期の公演だったりとかして、充電がないです、やばいやばい、充電がないです、充電がないないないそうまた固まってましたよね、絶対充電がなくなるのでもうすぐ終わるんですけど、そうなんですよね。どうやったら忘れられる、その忘却能力を、忘却って言います、そう、忘却をどうやったら忘却できるのかを皆さんに教えてほしいです。だからその例えるとハリーポッターのダンブルドア先生、校長先生のなんか記憶のなんか記憶のさあるじゃないですか、こうやって杖で記憶をさヒューって取ってさポンって入れるじゃないですか、見たことある方しか伝わらないんですけど、それがすごい欲しいです、めっちゃ今はい、こうやってあの記憶をスッて取って、はい、そうなんです、そう伝わります、ハリーポッター見てください、ゴールデンウィークぜひもうあれがすごい欲しいです。だってさ、それを開いたらさ、開いたらそれあのお顔をつけたらさ、その時の記憶蘇ってくるじゃないですか。私あのあやってこうやって頭をさこうやって水につけなくても私はここにあるんですよ、そのなんかなんで覚えなきゃ覚えなくていいことも覚えてるけど、本当に大事な最近の覚えなきゃいけないことは忘れてたりするんですよ。なんでですかね、これ誰かあれしてください、あの研究してください。そう、忘れる能力が欲しいです、とっても。だからなんかそれこそトラウマとかパッて怖かったこととかもう忘れられないんですよ。そうね、どうしたらいいんだろうね。でもそのなんかなんでそんなに覚えてるのとか言われるんですけど、なんでだろうと思ったら多分定期的に振り返ってるから復習してるのかなって。大学の論文テーマになりそうだってそうなんですよ、本当に嫌なんです。いいこともあるけど、ほとんどなんだろうな、まあもちろんいいこともあるんですけど、だからといってめっちゃ記憶力いいですっていうのも違くて、なんだろうな、なんだろうな、なんかちょっと変わった記憶力なので、なんか例えば初めてその握手会とか来てくださって、なんか記憶力いいって聞いたんで覚えてくださいって言われて覚えたいんですけど、なんか私はいろんなものをこう、例えばなんか会話の内容とかどういうお話をしたとか、なんだろうな、なんかいろいろ結びつけて覚えるんですよね。だからなんかパッって言われてパッって覚えるっていうのが難しくて、そうだからあんまりなんかめっちゃなんかファンの方覚えるの得意ですって言うのもちょっと違うなって思って、何なんだろうな、なんか何なんですかね、自分自分に怒ってるみたいな。そうなんかいろんな会話をしていくうちに、なんかそのいろんな会話をしていくうちに、この方とはどういう会話をしたとか、なんかこんな話をしてくれたとか、なんかこの時にこういうグッズを見せてくれたとか、そういうので関連づけて覚える方がずっと持ちます、その記憶力が。そう、うん、私なんか別にすぐ覚えられなかったから自分はとかじゃなくて、本当になんだろうな、時間をかけてこうなんだろう、覚えた方とかは本当にずっと忘れないし、でもなんかその時の多分調子もあるんですよね、自分の。そうそうなんですよ、うん、そう。でもこの間なんか東京でのビッグサイトのおしゃべり会が久々で、そうなんですけど、その時になんか10年ぶりですって言われたんですけど、その10年ぶりですって言われる前になんか、あ久々みたいな感じで、本当になんか本当に軽い感じで、あ久々みたいな言っちゃって、えって10年ぶりなんですけどって言われた瞬間に、ちょっとなんかすごい軽い感じで言っちゃって申し訳なくなったというか、私はなんかやっぱりあのしばらくお休みさせてもらってたので、結構たくさんの方と久しぶりなんですよ。なんですけど、そのお休みしてしまってた期間の空白の
せいで、あの皆さんとどれぐらい合ってたかっていうスパン、合ってないかっていうスパンまで覚えれてなくて今。そう、なんか本当に久しぶりにあのお会いした方が多かった分、どれぐらい久々かまではちゃんと自分の中でのこの幅を覚までちょっと覚えられていなかったので、なんかめっちゃ久々みたいな感じで、なんか本当になんか最近なんかちょっと久々みたいな感じで言ったら、10年ぶりですって言われて、えみたいな、なんかちょっと時友達だ時ありました、その時は。そうでも本当に初期の頃の本当にあんまりこうまだファンの方がこうあんまり自分のレーンとかにあんまりまだ来られてきていなかった時のファンの方とかだったから多分めっちゃ覚えてたんだと思う。そうなんですよね。そうだからといってやっぱなんかそれでは忘れられたとか覚えられてないとかいう方とかもいるかもしれないんですけど、なんかそんな気にしないでください本当。そう、なんかなんだろうな、本当にやっぱ限られた時間なので、なんだろうな、私がその時言った言葉とかでなんかこう深く考えなくずに、本当になんかそうこの配信で見てて分かると思うんですけど、たまに何言ってるか分かんない時あるので、そうなので。なのであんまりなんか私が言ったこととかに深く考えないでください、おしゃべりから特に。はい。あのちゃんとね、あの一生懸命頭のスイッチは入ってるんですけど、そう、はい、あれなんかもしかしてなんかあんまり忘れられてるかなとか思っちゃうかもしれないんですけど、全然気にしないでください、本当に。はい、そうそう。そう、あ、そうそう、たまに何言ってるんやろって時あるから、本当すいません本当に。それは自覚ありです、ちゃんと。はい、でもさ、あやばいってこう言い直す時のあのそのやっぱり限られた時間だから、もうその時にちゃんとなんかそうちゃんとしなきゃってちゃんと思ってます。はい。できる限り。あ、舞台、あ、そう、舞台は最近結構見に行かせてもらってますね。うん、なんか見に行けるタイミングが合ったり合わなかったり。そう、それであのめっちゃ話変わるんですけど、あの千と千尋をなんと見に行けました。びっくり、自分でもやばくない、急に話変わるけど、そうストーリーにインスタのストーリーにだけ載せたんですけど、あの今博多田さんで上演されている千と千尋の神隠し舞台ですね。あ、そう、あの橋本環奈さんではなく今回は川栄さんの千尋を見に行けました。本当にびっくりして。そうなんですよ、あ、ブラバン少女も行きました。博多田でやってるんです。しかも川栄さんがされてて今、そう、朝のスレッズはそれだった。そうなんですよ、そう、なんか奇跡的に見に行けて、そうなんですよ、本当は見に行けなかったかもしれないんですけど、本当に奇跡的に今日見に行きました。すごかったです本当に、はい、それでテンション高いのもあります。はい、本当にもうめっちゃ良かったです、本当に。もう私はあの2年前のあの最初の2年前、2022年の5月、ちょうど2年前ですね今からに、博多田さんで、そう、でその時はあの橋本環奈さんの上演会を見に行かせていただいて、その時初めてだったんですけど、今回はその去年かな、なんかキャストが追加になりますって発表されて、そうで、2022年に見に行った時はその期間にもう一回来たいと思ってたんですけど、いろいろなんだろうな、あの当日券とかチャレンジしたんですけどダメで、で見れなくてめっちゃ悔しくて、そのやっぱ2人いらっしゃったから、そのキャストさん、そう、私あのなんだろうな、ダブルキャストの方々も他の役でいらっしゃったから、絶対もう一チーム見たいと思ってたら
見れなくて博多されたで、まあ、でもチケットも結構本当に大人気で取れない舞台ではあるので、まあ諦めて、そう諦めてたら、そうそう、あの Hulu で配信があるって知ったので、 Hulu の配信で、あのね、もう一方のキャストの皆さんの、あの千と千尋も見させてもらって、そう、そう皆さんのね、上白石さん、そうなんですけど、そうだ、でも、ね、やっぱり実際に見たかったなって気持ちもあったんですけど、でそれからまた千と千尋が博多座であるって知って、その追加キャストで千尋が増えるみたいな、その一人が川栄さんって発表された瞬間に、もう絶対に見たいって去年からずっと思ってて、そうで、私は密かにあの初詣でも、あと恵方巻きでも、あの千と千尋、あのもう一回見に来ますようにって、その願い事の一つとしてお願いしてたんですよ、ちゃんと。そう、そしたら、はい、今日見に行きました。そう、びっくりで自分も本当に恵方巻き、そう恵方巻きでもねお願いしてたの、ちゃんと。いや本当にそこまで、いや、その一回その千と千尋2年前に見に行かせてもらった時も、その時もチケット取れないって聞いてて、で一緒にその行く予定だった方がチケット取ってくださって、あの行けたんですよ、自分は当てれなかったから。そうで行ったんですけど、だからそれはもう一生に一生で一番最後の感激だと思って、もう目に焼き付けたんですよ、それ、もうその日ね、なんですけど、まあさすがに人生2回目見れないなと思って、人気だし、そうだし、その今回は3月ぐらいに多分先行の受付があって、チケットのだけど、正直5月の自分のスケジュールが分かんないんですよ、私たちって。そのやっぱりそう先のスケジュールが分かんないから、どこで応募するかも分かんないから、もうとりあえず応募しようと思ったら、そもそもサイトに繋がったけど、その先まで行けなかったんですよ、本当に。そうだから、その3月のチケット販売の時点でもうダメで、めっちゃ落ち込んでたんですよね、それで。そう、多分チャットかなんかに書いた気がするけど、なんかもう、そうどっかに書いたんですけど、もうもうこのやっぱりなんかインスタに前書いた時みたいに、人生で叶えられる最後の願い事でもいいから見たいと思ってた舞台を見に来ましたって書いちゃったから、やっぱり人生で一回でいいって書いちゃったから、そうなっちゃったのかと思ったら、そう、え、本当取れなかったですよね。そう、本当に取れなくて、あ、まあ今回はやっぱりそのやっぱ川栄さんのとか、そのどの方も見たいんですけど、なんか見たいなって思ってたけど、今回はちょっとご縁がなかったのかと思って、3月ぐらいからずっとちょっと引きずってたんですけど、そう、あの、はい、当日券で見てきましたそうなんですよ、本当にたまたま運よく当日券で見てきました、私は。ここだけの話ですよ、本当に。あのね倍率が上がっちゃうので、本当にここだけの話ですよ。そう、そうなんですよ。もう嬉しかったです。そう、本当に運よく、本当に運よくですよ。本当に。その自分が行ける日と、そう。でもあの満員だったんですけど、もちろん満員だったんですけど、本当に今日ただいろんなタイミングがあって、自分のスケジュールもあって、もう多分なかなかないと思うんですけど、そう、いや本当に、はいそう、もう嬉しかったですね。もう見に行けないと思ってたのを見れたので、とても嬉しかったです。もうとても嬉しかったです、2回言うけどはい、もう、はい、もう本当に
そう、なんかまた博多座で上演されるって決まった時に、友達とかメンバーとかも行きたいってみんな言ってたし、そうで一緒に行きたいねっていろんな友達とかとも言ってて、でそれで気合い入れて、なんかチケットとかももういつから発売とかもちょっと見てたけどダメで、うわもうとか思ってたら、そう当日行っちゃってきました。だからそうなの、なんか誰々ちゃんも行きたいって言ってたよとか言われると思うんですけど、そうなんですよね、はい、ちょっと当日券は1人1枚しか、はい、本人しかダメなので、ちょっと、はい、なんかそういう時はさ、なんか行きたいって言ってた子がいたらさ「誰々ちゃんも誘ってあげればよかったのに」って言われるんですけど、そういう問題じゃないんですよ、ごめんなさい本当に そうなんですよね、はい、本当思い立ったらすぐ行動派なので はい、本当に行きたい時はもう本当に、はい そうなんですよね何？頑張ってる地面の、あ、すいません、すいません、ごめんなさい、充電が、はい、11時半、すいません本当に ちょっと気づいたら1時間経ってて充電がもうちょっとなくなりそうなんですけど、はい、今日の嬉しかった話でした、メールにも書いたけど、すいませんね、内容が頭に入ってこないと思うんですけど、とりあえずお知らせとしてましては、そうですね、6月と7月に東京と福岡でおしゃべり会じゃなくて 全国ハイタッチ会が開催されるのと、あとは今夜深夜ですね、皆さん明日お休みだなって方は夜更かししていただいて、 HKT48 の「ふかしてんじゃねえよ」っていう番組をぜひ聞いていただけると、そうなんですよね、初回っていうか、その4人での最初の回が結構重要で、その今月の企画とか皆さんから本当にたくさんいただいて、お便り全部見ました、本当にもうたくさん企画案が届いていたんですけれども、その中でどの企画に決まったのか、ちょっと全部は紹介しきれなくて、その4人もいたらさ、やっぱりもうすごいたくさん届いてて、はい、なんですけど、今回の企画が、まあ、多分決まって、次回からその企画がそうあるので、そちらもお便りを皆さんから送っていただきたいですし、となると今夜の放送がすごくキーになるので、そのどのメンバーも4人それぞれいろんな企画もありますし、4人共通の企画もあるので、ぜひ今夜の放送を聞いていただけたら嬉しいです。メール送れなかったなって方は、正直今日、ま、送っていただきたかったんですけど、今日の放送を終えてからまたメール送っていただけると、その企画コーナーへのお便りとか、まあ、普通のメッセージとかもお待ちしていますので、ぜひ今夜聞いてください。よろしくお願いします。ハッシュタグふかしてんじゃねえよは、ふかしがカタカナで、ふかしてんじゃねえねえのえが小さい文字で、ねえよ伸ばし棒です。はい。そうですね。はい。送っていただけるととてもありがたいです。し、お便りは全部紹介できないんですけれども、全部読ませていただいているので、はい、本当に皆さん本当にまめに送っていただけてありがたいです、皆さん本当に はい、ぜひお聞きください、私も聞きます、もちろん、やばい充電がないので、はい、それまで充電しながらパジャマドライブ公演の練習をしたいと思います、皆さん今日も配信見てくださってありがとうございました、はい、また、配信すると思うので、ぜひご覧いただけたら嬉しいです。ありがとうございます。ね、どんたく、博多どんたくもあるので、皆さんぜひ楽しんでください。はい。また時間を見つけて配信します。あ、スクショタイムしよう。何しようかな。今日はちゃんとメイクしてるんで。何がいいと思いますか？パジャマドライブだから。パジャマドライブ。
夜のメールまだ届いてないかも。え、すいません、届いてなかったら明日送ります、また再送します。でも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 ちょっと伝わんないじゃないですか。何がいいかな、やばい、目が乾燥してきた。あ、ふかしてんじゃねえよ、だからふふ発展してる。一応ね、みんなでポーズ考えたんですよ。夜更かし口紙のふ、カラコン行くポーズなんだろう。でも今日カラコンしてるので、カラコンウィーク、やばい、歌ったら、こんな夜に歌ったらダメですね。やばい、充電切れちゃう。それでは皆さん、4日はパジャマドライブ、5日は目撃者でお待ちしてます。目撃者、バイバーイ、おやすみなさいじゃなくて夜更かししてくださいバイバーイ、またラジオで、はい。